まだこの辺がまっすぐ行かないような緊張感がありますけど、軽くなって、はい、だいぶ軽くなって、はい、もう少しじゃあここやっていきましょう。後ろに引いてください。そのまま、はい、そうですね。まあ、あとこういう膝の周り、肘の周りっていうのも脂肪がほら、皮下脂肪に意外についてるんですよ、はい、でこれをちょっと取ってあげると、ちょっと脂肪ってあんまりこう意識してさせてないんで、はい、はい、これでもう一回左、どうですか。あ、さっき言ったね、あの残ってる感じが、はい、さっきの脇の下じゃないですけど、はい、ここも変な話、はい、ボコって盛り上がった、はい、ここができた、できた、ここ、はい、じゃあ右もやってみましょう。ここができた、はいはい、この辺の一回ダラーンに、ダラーンだけど押した時だけ少し意識して、はい、そうです。一応これ脂肪、皮下脂肪っていうイメージで、うん、押して、まあ、こっち、ここです、そうです、逆、逆側です。私腕がねじれてってるから、うん、筋肉がねじれて変になってる、はい、ような感覚があった、はい、ただねじれていくのを守るための脂肪が必要なのかもしれない。でその脂肪を取るためには、だからねじれていく理由を取らなきゃいけない、うんはい、ね、ねじれていくのを止めてるわけだから、その止めてる守るための脂肪を取っちゃったら大変なことになっちゃう、うん、はい、だからねじれていく理由を取ってあげて、でもねじれる必要なくなったら今度は脂肪に対してもう大丈夫だよみたいな、そういうのが遅れる、はい、だからいきなり脂肪をやっても効かないわけですよ。ここが、はい、できたこうやってやった時に、はい、ここで詰まってたんですよ、うんうん、取れた、これが取れた、うん、はい、で一回動かしてもらうと今度はいいでしょう、はい、はい、そんな感じで一回食べさせてもらって、